本当の幸せを探したときに愛し愛されたいと考えるようになりましたそして私は君の強さを 隠しがちな弱さもくんで時の流れと空の色に何も望みはしないように素顔で泣いて笑う君にエナジーを燃やすだけなんです 本当の幸せは目に映らずにいい、うん、案外そばにあって気づかずにいたんですがかじかむ指の求めるもの のか見慣れたその手だったとして。あたしは君のメロディーやその哲学や言葉全てをお守るためなら少しくらいするくらい重いとはないんです。 one, two, three, f u 時の流れと空の色に何も望みはしないように素顔で泣いて笑う君のそのままを愛してるゆえにあたしは君のメロディーやその 哲学や言葉すべてを守り通します。君がそこに生きてるという真実だけで幸福なんです。はぁ、あ、嬉しい。 歌えましたね。なんか久しぶりに、この間桜坂も歌ったけれども、なんか今日はね、ちゃんとまた、あの、もうちょっと元気になった状態で、えっ、ー、と、シーナリンゴの幸福論歌いたくなって歌いました。私はですね、今日はね、なんかね、だいぶ歩けるようになって、あの、 夜なんですけれどもね、もう夜に、あの、ちょっと涼しくなってから、あのー、お子とお散歩に行きました。でも本当に久しぶりにこうなんか、外に出て、もう何週間ぶりかなっていう感じで外に出て、あのー、本当に久しぶりに、あの、地面を踏みしめて歩けて、いや、それだけでとっても幸せでしたね。 <laughs> 本当にあの、歩けて嬉しいし、外に出れて嬉しいしっていう感じでした。もうずっと引きこもってたし、あのー、2、3日前まであの、歩けなかったしね、全然もうお家の中でも立ってるだけでも、あの、辛かったのに、今日はね、結構ね、20分ぐらい、いきなりなんですけれども、歩いたんですね。 なので、すっごいもう歩けることがすごいとにかく嬉しかったです、えー。で、この曲はですね、私が、うん、多分高校生ぐらいの時から好きな曲で、大学の時に私バンドやってみたくて、ボーカルで歌ったんですけれども、これをね、1曲目にこの幸福論をジュディマリとかも歌ったけど、これをね、 何曲か歌ったうちのね1曲目に2曲目にこの幸福論を大学の時にバンドで歌いました。ねとってもいい曲ですよね。幸福論、ね、歌ってみました。それではまたおやすみなさい。